はい。久しぶりに飛ばすから、ちょっと緊張する。よいしょ。あ、わかりました。もうちょっと行ってみるね。あ、わかりました。ちょっとね、エレベーターが。何で設定したんだったかな。だいぶ上がってくるんか？機体の癖で全開にすると下がる癖があったもんやで、プログラムミキシングでちょっとエレベーターをちょっと高くしすぎた。上がるようにしたんや。そうそう。これでどうだ。これでも上がるな。飛ばしやすいな、でもこの機体は。あ、そうか。セーバーよりずいぶんそうやね。やっぱり科学技術の粋を集めてコンピューターで設計した機体やで。やっぱ違うね。違うんやな。かっこいい。おお。おお。フレアかけるとすごいな。ねえ、こんなやったかな。これで最後だな。低速になってもやっぱりフレアすごい効くんやな。ねえ、おお。エレベーター。なんか飛ばしにくいな。ああ、えらい効くな。ああ。なるってなるもんね。そのうち立つであるんですけど。こんいつものセーバーの感覚やもんで。あ、そうかそうか。すごい風もよく。